ルセラフィムのアルバムを開封してる時に事件が起きました。事実確認のためノーカットでお送りいたします。まさかこんなことが起きるとは思ってもいませんでした。問題のシーンがこちらです。お分かりいただけたでしょうか。どれかが2枚入ってる。結果はユンジンちゃん2枚でした。